わイエーイ。サバフグ。もしかして単発これか。いや単発の反応はあるけん。おおえおそれは違う。お違うな。頑張れ。お頑張れ。おこれはなんだ。これはいいぞ。これはいい魚やぞ。ハマチブリ系なのかな。うお頑張れ。うおジグサ引き切れないで大丈夫かな。だいぶこれリールが悪いわ。マジで回しづらいし。これあれか。何？塩？ありがとうございます。サビキのスレ。来た。来た。早え。早え。よっしゃマジか。またええんちゃうこれ。楽しいなこの魚。めっちゃ叩く。おお。ありがとうございます。なんか来た。マジで早え。エソかな、カサゴかな。カサゴやエソにしては重いかな。糸よりや。初めて釣った糸よりだい。綺麗。綺麗なお魚だ。来た。糸よりや。でかい。でか。でかよりだ。来た。糸よりや。違う、タイだ。レンコダイやった。レンコダイ食いたかった。うわ、嬉しい。来た。レンコダイや。やった、食べよう。やったやった。来た。マジかよ。マジか。これはものや。頑張れ。じゃあ走るな。早く上げなきゃ。ありがとうございます。あとはやります。来てるな。ちっちゃい。はったか。乗った。おじさんか。おじさん。はい、今日の超過です。一人暮らしにはいい感じですね。下処理完了。塩とか糸よりは冷凍保存します。レンコダイは今日食べます。本当はこっち塩焼きにしてこっち煮付けにしたかったんですけど、フライパンに入らないのでこっちを煮付けにします。ちょっと野菜が全然ない。もう魚ばっかだけど、レンコダイの塩焼きとレンコダイの煮付けです。いただきます。レンコダイの煮付けからいただきます。うまい。レンコダイの塩焼き。うまい。うまいです。